こんにちは、まるです。今日はレンジで爆速でキーマカレーを作っていきます。人参と玉ねぎはちゃちゃっとみじん切りしていきます。切れたら耐熱容器にひき肉と合わせて加えていきます。後でこの中で混ぜるので大きめがおすすめです。そこにカレールーと調味料をどんどん入れていきます。ちょっとだけ醤油を加えるとレンジで作っても味が締まるのでおすすめです。ラップをしたら 600W で5分加熱してよく混ぜます。これをもう一回繰り返したらラップをして3分間蒸らしてあっという間に出来上がりです。お好みで卵黄を乗せると最高に美味しいです。お試しください。